はい、こんにちは。アジア太平洋数学オリンピックの問題、それが一体どんなものなのか、これ自体は分かりませんけども、問題としては非常になんかいい感じの問題かなと思ったんで紹介いたします。ABC が自然数だったならば、まあ、この3つの式、1つの平方と2つの数の和、この3つすべてが平方数になることはないよと。だこれがある数の平方、ある数の LM、 もちろん LM の、全数、まあ2乗だから別に整数でもいいですけど、もちろん整数です。 LMN でこれ3つを満たすような数は存在しませんよと、を示せということなんですけども、2つでいいんだったらこれいくらでも作れますと。じゃあちょっととりあえずどうダメになっちゃうのか、この2つを満たす ABCLM はいくらでも出せる、いくらでも出せるのパッと方法思い浮かびますよね。引き算しちゃえばもういい感じに因数分解できますからね。 C が消えて和と差の積が作れて、もう左辺も右辺も因数分解できるのが一目なんで、引き算すれば A 次乗引く B 次乗でマイナス B なんで、まあこんな感じですか。B 引く A だからマイナスカッコ A 引く B が L2 乗引く M2 乗と、まあ左辺も右辺もいい感じで因数分解できるんで、 A 引く B、 A 足す B で因数分解できて、それにあとマイナス A 引く B だからこれプラス、じゃあマイナス1ですよね、が L 足す M、 L 引く M と。こんなのは A と B に適当に、適当にといってもちゃんとちょっとした工夫はしつつ入れれば、数選べばいくらでもこれを満たす ABLM が出てきます。和と差っていうのは偶記は一致しますよね。和と差の偶記は一致する。ってことは A-B と A たす B の偶記が一致してマイナス1なんで、左辺は偶数奇数か奇数偶数。要するにかけたら絶対偶数になります。どっちかは偶数なんで。で、こっちも和と差の偶記は一致するんで、奇数かける奇数か偶数かける偶数なんですけども、偶数なんで左辺が絶対に。ってことは偶数かける偶数しかありえないってことは4の倍数ですね。右辺が絶対、奇数かける奇数か偶数かける偶数にしかならなくて、で、偶数にならなきゃいけないんだから偶数かける偶数。偶数かける偶数ってことは4の倍数だから、これどっちかが4の倍数になるような A と B を適当に選んであげれば、まあ、うまくいろいろ見つかるんで、ちょっと探してみましょうと。じゃあ例えば一例として4の倍数、じゃあこっちは4の倍数にするのに 6-2 とかってやると6足す2、8-1、7、4、7、28、かけて28になるような L と M 探してやると。で当然これ両方偶数にしなきゃいけないんで、28かけて28は4、7、28は2は分けてあげなきゃいけないから14と2ぐらいしかないですね。そうすると 2L が16なんで L は8と、で M が6なんていうんで、うまく実際にいって、じゃあ C はいくつになるのかなっていうのに、 C 探すのに、じゃあちょっとこっちも C イコールの方程式にしてみると、 C イコール移行してちょっと因数分解できるとかだけしてあげると、 L 足す A、 L 引く A、 マイナス B ですね。または2番目の式で言うならば、M 足す B、M 引く B 引く A ですよね。で、じゃあ、この場合の C はいくつなのかなっていうと、L が8、A を6にして、で、8引く6、で、引く、B を今2にしたから C は 14×2、 28-2 だから26ですね。もちろんこっちでも同じ値になりますと。そうするとじゃあ3番目の式、6足す2足す26の2乗が平方数になるかっていうと、これならないんですよね。でこれ今別に適当に選んだからならないのかっていうと、もうちょっと一般的に言うと、これこの N の2乗の N っていうのは最低でも27ですよね。26の2乗よりでかい数なんで、
この C の2乗よりもでかい数だから、C たす1の2乗より、最低でも26たす1の2乗。そうするとこれ、まあ、一般的に書くならば、C2 乗、A たす B は、最低でも、こっちが C たす1の2乗、最低でも。なんで、A たす B は、2C たす1よりも、でかくなきゃいけないんですけども、この、26の2乗足す 2×26 足す1よりも全然大きくないんですね。これ今たまたま適当に選んだ数が6と2だからダメだったのかなっていうんで、もうちょっとじゃあ他の数だと。例えば A と B 近くしたらどうかと。共にでかくすると。例えば、10、こっちが4の倍数でもいいんで、11と10とか選ぶと20になって4の倍数になるから、で、引き算が1だから 1×20。そうすると L 足す M と L 引く M がかけて20だから10と2しかないですか。そうすると 2L が12だから L が6 M が4。そうすると例えば11と10とかだと11と10で頑張って C の2乗C がいくつかっていうと、L が6。6足す、A を今、11。で、6。引く11でそもそもマイナスになっちゃダメだね。マイナスになっちゃうんですね。なんで C マイナスになっちゃうと。A と B 近づけると C がマイナスになっちゃう。どうも。これは別にたまたまじゃなくて、A と B の値を近くすると、C がマイナスになっちゃいそう。で、じゃあ、片っぽでかく頑張ってもらおうかと。この A たす B でかくしたいんで。じゃあ、片っぽ、じゃあ30と3とかでも4の倍数になりますね。そうすると、27×32 だから、L たす M、L 引く M。こっちに1個2あげて、54と16ぐらいですか。そうすると 2L が、70 L が35、そうすると C はっていうと35足す30かける35引く30でかける5引く B が3、そうすると100いくつじゃあ30足す3じゃやっぱり2×100 なんとかよりも全然でかくなれないんですよね。ってことはどうも、うまく、A と B を選んでも、この最低である C の2乗と、この最低である C たす1の2乗にすら、この A たす B は頑張っても追いつけないってことは、これすらダメですよ。成り立ちませんよ。これなるべくちっちゃくしようと思ったら、全部、A たす1の2乗、B たす1の2乗、C たす1の2乗。その最低の平方を持ってきてもダメなんじゃないのという方針なのかなと。あちらが立てればこちらが立たずで、2つうまくいったらうまくいかなくなっちゃうと。だ全部なるべくこの平方を小さくしてもどうも収まりませんよという感じで証明するのかなと。じゃあ、これまず、見やすいように数直線で考えると A2 乗があったらその次の平方数っていうのは A たす1の2乗ですよね。で L の2乗っていうのは最低でもここですよね。 A の2乗よりもでかいんでだこっちですね。 L の2乗っていうのはで L の2乗っていうのが A の2乗たす B たす C だと言ってるんで不等式としては A たす1の2乗は L の2乗同じか、それ以下ですと。つまり、A2 乗足す、B 足す C と。それ以下全く同じ話ができますよね。B 足す1の2乗は、A 足す B2 乗足す C。C 足す1の2乗は、A 足す B 足す C の2乗以下と。で、これ、展開して整理すると、平方が消えてくれて、2A 足す1が、B たす C 以下 2B たす1が
A たす C 以下、 2C たす1が A たす B 以下と。でこれ出なきゃいけないんですけれども、出なきゃいけないのにこれ縦にドンと足すと2括弧 A たす B たす C たす3がこれ 2A たす B たす C、 そしてこれが消えて3が0以下ですよと。これはもちろん矛盾しますねというのは、最低ラインの右辺の平方を最低ラインに設定してもそれはありえませんということが言えたということで、全部が平方になることはありませんということが言えましたと。で以上です。ありがとうございました。おかげさまで本第1弾第2弾第3弾すべて10版出題ありがとうございます。でこの第2弾のブルーバックスの大学入試数学100選の、構成を手伝ってくださったのが、私の動画のコメント欄に、回答を寄せてくださっていた、PC サンタロウさんという方が、動画の回答解説を丁寧に PDF にまとめてくださったものをノートで、第1弾200選を発売したところ好評につき、第2弾の、50選も発売しております。そちらはノートなんで電子の特徴としてワンクリックで解説動画にも飛べて、非常に使いやすくなっているので、ぜひそちらも概要欄から購入よろしくお願いします。